私が個人戦でもってだいぶ自力を発揮してきましたので、はい、こうやってやっぱり決勝戦に伝わることになります。はい、このドイツの選手は新鋭の名選手です。はい、非常に力強い技のシャープな持ち主で試合前です。あ、やりましたね。団体戦の初陣のあの失敗をいいにカバーすることができました。はいはい、やっと雰囲気に慣れてきたということでございますよね。まあ、だいぶ落ち着いて試合がやっております、この一撃は素晴らしいと思います、はい、これでもって日本とドイツチームの明暗を分けることになるんじゃないかと思います。はは、まあ、いずれにいたしましても一つの鍵を握っている選手というわけでございますね。そうですね、勝ちましたね。これは素晴らしいです、はい。